心も頭も整理しましょう。どの思想も無駄じゃないから、心も頭も整理しましょう。ほぐしてくれます。心も頭も整理しましょう。私は逃げない。私が頑張らないと。戻りたい。温かな現世。名が出る。魂が壊れな。もうつまんない。こんなんで終わりかも。これじゃエキサイティングできないよ。もっと鬼ごっこをエンジョイするつもりだったんだけどな。消えたくな。助けたら、鬼ごっこはやめね。痛い。トス。次は、お医者さんごっこなんて、とっても楽しいかもね。怪我した患者さんには、手術だよ。これいまいちだね。遊んでくれる人誰もいなくなっちゃったよ。もしかしてこれが話に聞くかくれんぼ。とっても楽しそうね。だったら鬼はなーなーなーなななななな。これってとってもエンジョイでエキサイティングね。やっほー。ここは相変わらず不気味やな。もっとホスピタリティのある装飾にはできへんのかな。ようこそって書かれた縦看板とかさ。それは逆に怖いですけど。
我が主。びっくりした、急に守護者出さんといてよ。勝手に出てきたんです。周囲に勇気の痕跡が残っている。2体分だ。ここに2人の勇気がいたってことですか。それでどうなったんです。私はどうすれば。痕跡があるという事実を述べたまで、推測や助言は我の役目ではない。融通とか聞かないんですね。レイちゃん、さっきからどうしたん。はい。いや、なんでもないならええんやけど、悩みとかあるんかなって。それよりも、ここに勇気が二人いたみたいなんですけど。へえ、気配でもあったん。よく気づいたな。共食いしようとして共倒れになったんかもな。この辺りなんか嫌な感じがするわ。先を急いだ方が良さそうよね。そうですね。記憶を探しているあの子も見つけないといけないですから。行きます。この一戦に全てを。この力で願いが果たされるなら。
せっ
今どうか吹き飛んで。前進あるのみや。
暇に合わなかった。檻が閉じた。ここは嫌い。早く檻を開けて。邪魔しないで。出るの。檻を出る。また鳴らして解放のサイレン。合図は、次のサイレンはまだ。
見つけてもムナナが近づくと飛んでいっちゃうし、こんなのちっともエキサイティングでもエンジョイでもないよね。うわー、誰かナナナと遊んでよ。もっと奥に行くといいのかな。あー、ノーエンジョイだよ。この辺りは何もなしか。あの時のサイレンでほとんどの魂はどこかへ移動したみたいです。ここに残ってるのは取り残された魂だけやな。みんなサイレンに誘われてどこへ行ったんでしょうか。多分このエリアの出口ちゃうかな。もっと仮想へ行くための。ここって前に来た時は普通に魂の通り道やったから、すっかり様子が変わっても。ココロさん、先へ行きます。そやな、記憶を探してるあの子がおるかもしれんし、妹さんも。はい。ココロさん、頼みました。
行くで。せっやっと足元がボルスや。はっせせっやっと復帰どうぞはっせはっせっ、いや、この一撃で沈んで
の意のままに。気をつけるんや。輪っかついてる。こいつ人型の勇気や。レイちゃん？へえ、レイっていう名前なんだね。我が主よ、外見に惑わされる。分かってます。初めてアナムネシスに襲われた時と同じくらい心臓の音がうるさいですから。勇気なら遠慮はせえへん。うちがぶっ倒す。さっきから気になってたんだよね。逃げるんか。そこのお腹出してる人はなんでナナナの邪魔するの？それうちのことか。腹出してるんはお互い様やろ。今はナナナとレイのショータイムなんだよ。部外者は舞台に上がらないでほしいよね。え、私部外者？ええか、うちは勇気を絶対に許さへんって決めてるんや。あんたがどう思うと、勇気がいるなら全部うちの舞台や。ならないよ。さっきまでは楽しめると思ったのに。どこ行くんや。ここも飽きたから。そうだね、レイが喜んでくれるような可愛い遊び場を用意して待ってるよ。全然嬉しくないです。レイにいいこと教えてあげる。この奥にでっかい人が大きいお口開けて待ってるから、食べられないように気をつけてね。大きいお口。
お腹出してる人は食べられてもいいよ。だからお前もやろ。レッツエンジョイ。See you。なんなんやあれ。フェレスといい、レイちゃんいつも変なのに好かれるな。どうしたん？いえ、無自覚でしたら何でもないです。でも気になることを言ってました。サイレンの場所やな。覚悟を決めて進みましょう。すぐ用意するから。忘れません。それがせめてもの。苦しいんだ、悲しいんだ。だからこそ強くなりたい。本は心をと休養も必要なことですから、うん。セレマはいつもにっこりだね。おやすみなさい。音楽は心を癒してくれますね。
休養も必要なことですから。